そのままこちらを向かずに聞いてください。はじめまして、マフムート・ベイ。私がクラックのキュロスです。ポイニキアは初めてですよね。はい。ですが、あなたがここへ向かう船に乗り込む前から、この国の議員たちはあなたの動向をすべて掴んでいました。よくない時に来ましたね。厄介ごとに巻き込まれますよ。副市長のコンスタンティノスです。どうしてもあなたにお会いしたくて。この国ではあなたの名を知らぬ者はいませんよ、トゥグリル・マフムート・パシャ。これから緊急の審議が始まるのですが、あなたに同席していただきたいのです。私が？先ほど帝国の施設が我が国の港の一部を軍港として割譲せよと要求してきました。返答期限は今から10日だと。止まるな！登り切ったら我らの勝ちだ！弓隊！撃て！こんなの無理だ！戻れ！退く者は一人残らず居殺します。すみません。では話の続きをしましょうか。あんたの言ってること、本当はトルキエのためだよな。